ラジオのルールですが、はい、喧嘩は絶対にしないでください。すごい。電波が乗っている場で喧嘩をしてしまうと、ラジオ界隈に瞬く間に知れ渡り、放送が終了してからもありとあらゆるメディアでいじられ続けます。ポッドキャストでの配信はいつでもどこでも無料で聞きなせることができるため、その出来事はデジタルタトゥーとして永久に残り続けるのです。言い過ぎだ。深夜ラジオのヘビーリスナーの間では、このような標語があることで有名です。コンビの喧嘩はオリラジシナショ、トリオの喧嘩は四千頭身。互換よ。互換よ。何すげえ。もしギスギスした雰囲気になった時には、皆さん一旦深呼吸をして胸を押さえながら先ほどの言葉を唱えましょう。気持ちがスーッと落ち着いていくはずです。それでも怒りが収まらず喧嘩が勃発してしまうと、先ほどの標語のピー、標語の新たなピースに、エビシャが追加され、コンビの喧嘩はオリラジシナショ、トリオの喧嘩は四千エビシャ。こんな頃に発言が出来上がることになってしまう。リズムよ。